通り大盛りです。お客様にお願いです。車内は禁煙です。携帯電話の通話はご遠慮願います。混雑時の手荷物は膝の上か網棚にお乗せください。乗車マナーを守り、快適な車内になりますようご協力をお願いします。また、駅の通路や踏切では警報器が鳴ったら渡らないでください。まもなく厚保前です。Soon we will be arriving at Atsumo Mine. 「